ちょっとあサブチャンネルなんですけど、はい、お願いします、お願いします。これ買ってきたんですよ。すごいよ、本当に。どんな感じ？ちょっと危ないですね。これダチョウの卵。いやー本当に。これすごい。ちょっと触ってみていいですか？え、これマジでやばくない？なんかプラスチックみたいじゃないですか？ねえ、プラスチック。え、思ってる。おもちゃみたいじゃないですか？え、冷た。冷たいよね。これですよ。言ってた卵ってこいつのことだったんですか？すごくない？やば。うわ、すげえ。すごいよね。こいつ卵に入ったプリンっていうのを売ってるじゃん。あ、ありましたね。あれあるじゃん。あれをこれで作りたいの。この中身は全部プリンに変えたいの、一瞬で。夢ですね。やろ。はい、今からですか？今から。まずさっき寝てましたよ。そのワンズ寝てんの？いや、なんか起こされて。でな、なんか番頭さんみたいな格好されて。これ着てプリン作るって。多分これに牛乳とプリンエル加えるとこれになると思う。これでいいっす。おい、びくともしねえぞ。いやいや、え、そんな硬いの？ということでね、この内側に入んないようにしなきゃいけないでしょ。はい、はいはいはい。おい、来てるぞ。おお、もう入れ、出そう。行くよ。はい。うわぁ、おい、全然来ない。白身だけで量がすごい。おい、全然来ねえぞ。おい、あー、来た。おぉ、おぉ、おぉ、よぉ、すげぇ。おい、すげぇぞこれ。こんな入ってんの？いや、すごいですねこれ。何人分ですかこれ？はい。想像を絶するな、おい。卵原料使用って書いてあります。これはまた別のなんか、そうですね、なんか別の料理を作るとして、またそれもサブちゃんにあげます多分。これにもう殻が必要だったってことでしょ、もはや。そうですね、普通にプリンを作る作業で、でこれに流し込んで冷やして。なんで笑ってんの？これの必要あるかな。いや、お前それは違うぞ。聞いてみこう。うわ、貝殻もついてる。海の音。はい、さざ波が。おー、なんかお風呂入ってる時みたいな音しますよ。ガキか俺ら。ガキか。夜中の3時に大学生が揃ってこうやってって。でそのじゃあ牛乳を入れて、はい、でプリンエルを4つ入れます。ちょっと流し込んで冷やすときか。はい、もう簡単なんですね。めちゃ簡単。プリンって簡単に作れるのね、逆にね。ねえ、だから言ったじゃんか。おい、なんでみんなあっち行って誰もこう見て。おお、終わったわ。マンズ切腹しろ。責任取って。ちょっと待ってください。換気扇回します。ねえ、最悪じゃん。いや、でもまだなんとか。誰だよ、向こうでスーパーボールで遊んでたの。いや、まだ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 。こっから何火？こっから弱火にします。弱火にすんな、こっから。じゃあ火つけます。いや、火つけんなよ。え、きついっすよこれ。弱火で1分でしょ。はい、弱火で1分。めっちゃ無駄にしたじゃん今、プリンエルのこと。もう何事もなかったからに行きました。いや違う違う、まあ、見てみ画角。ほぼ白いから。入れんのめっちゃむずい。難しいですか、ちょっと見て。あ、難しいっすこれ。はい、ということでね、今ダチョウの卵これいっぱいこう入ってるんですけど、熱っ、入ってるんですけど、もうこうスーパーボールで固定してあるんでこぼれることはないんですけど、これをとりあえず冷やさなきゃいけないそうなので、冷蔵庫で冷やします。ということで、おやすみなさい。
やばいぞお前ら、マジで違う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 、これ何そう、プリンこれアートだと思ってたらお前らおかしいぞ、本当に。いやでも途中いいなって言った、言うくだりあったな、ないぞ、ダチョウの卵、本当これはダチョウの卵説明一切ないから、もうお前らどんだけ頑張ったか知らないけど、俺急に呼ばれてこれ見せられて、あ、サムネ撮っていい、いいけどさ、サムネ撮らして、本当にサムネを撮らして、本当にこれが食っていい、じゃん、あ、いただきます。お、見て見て見て、ちゃんとプリンになってるぞ。あ、すごい、いいよ、いいよ、すごいっすね。あ、出すいいよ、もう美味しい、いや、美味しいプリン、普通にな、だから逆に何にもないよってぐらいの感じか。そうそうそう、普通のプリン、いただきますね。あ、でも塊が、そう、めっちゃ美味しいやん、ね、久しぶりにプリン食ったから超うまい、ココナッツみたいなね、なんか確かにいただきます。うん、普通に美味しいな、めちゃめちゃ美味しいですね、美味しいよね、美味しい、美味しい。じゃあこれ3ラップつけてみんなで食べよう。うん、美味しい、楽しみ。ということで、じゃあ成功でいいですよね、これ。はい、ダチョウの卵をそのままプリンにしてみました。ということで、サブチャンネルでした。ありがとうございました。これ何、最近そのツイート、やつをやってるってやつ。あ、そうか。